春日部つむぎのゲーム作ってみよう。親愛なる視聴者の皆様、こんにちは。どうも、春日部つむぎです。今回は、プレイヤーが特定の領域に侵入したら、その領域に所属しているエネミーが集まってくるようにしてみようと思います。3パターン作ってみました。ランダムにエネミーを配置するパターン、指定位置にエネミーを配置するパターン、エリアに入ったらエネミーがスポーンするパターンの3つです。プレイヤーが特定のエリアに侵入したか判断してみた。早速、作ってみましょう。1、準備。まずは準備としてビヘイビアツリーで AI エージェントが動くようにします。詳しくは以前の動画、ビヘイビアツリーを使って人工知能、AI 作ってみた。AI で攻撃してくる敵作ってみた。でやってるのでそちらを参考にしてください。今回は淡々と作成します。1-1、AI エージェントの作成。BT サードパーソンキャラクターを作業フォルダにコピーします。名前を BT エネミースポーンキャラクターにします。デフォルトコーンクラスに BT エネミースポーンキャラクターを指定します。BT エネミースポーンキャラクターを複製します。名前を BTI エネミーにします。AI フォルダを作成します。BTI エネミーを AI フォルダに移動します。プレイヤーと区別するためにマテリアルを変更します。BTI エネミーを開きます。詳細パネル、マテリアルに事前に用意したマテリアルをセットします。保存して閉じます。1-2、AI コントローラーの作成と設定。AI 機能でキャラクターの制御、指示を担当する AI コントローラーを作成します。右クリック、ブループリントクラス、すべてのクラスで AI コントローラーを検索します。AI コントローラーを選択して、選択をクリックします。名前を AI エネミーコントローラーにします。BTI エネミーを開きます。詳細パネル、コーン、AI コントローラークラスに、作成した AI エネミーコントローラーを設定します。コンパイルして保存します。1-3、ナビメッシュバーンズボリュームの配置。ナビゲーションメッシュで AI エージェントの移動エリアを指定します。アクタの配置パネルよりナビメッシュバーンズボリュームをレベルにドラッグ&ドロップします。そうするとナビゲーションメッシュが自動的に生成されます。レベル全体を覆います。1-4、ビヘイビアツリーの作成。AI 機能で行動のロジックを担当しているビヘイビアツリーを作成します。右クリック、AI、ビヘイビアツリー。名前を BT エネミーにします。作成したビヘイビアツリーを AI コントローラーに設定します。AI エネミーコントローラーを開きます。イベントグラフに移動します。ランビヘイビアツリーノードを配置します。イベントビギンプレイノードにつなぎます。BT アセットピンに作成した BT エネミーを設定します。コンパイルして保存します。1-5、ブラックボードの作成と設定。右クリック、AI、ブラックボードを選択します。名前を BD エネミーにします。BD エネミーを開きます。件数を2つ追加します。新規キーをクリック、ベクター型を選択します。名前をキープレイヤーロケーションにします。新規キーをクリック、ベクター型を選択します。名前をキーランダムロケーションにします。保存して閉じます。ブラックボードをビヘイビアツリーに設定します。BT エネミーを開きます。詳細パネル、AI、ビヘイビアツリー、ブラックボードアセットに作成した BD エネミーを設定します。1-6、タスクの作成。BTT ゲットプレイヤーロケーションタスクの作成。プレイヤーの位置を取得するタスクを作成します。メニューバーの新規タスクよりタスクを作成します。名前を BTT ゲットプレイヤーロケーションにします。関数、オーバーライドをクリックして、イベントレシーブエクスキュート AI ノードを配置します。カスタムイベント EV プレイヤーロケーションを作成します。イベントレシーブエクスキュート AI ノードに、カスタムイベント EV プレイヤーロケーションをつなぎます。セットブラックボードバリューアズベクターノードを配置します。カスタムイベント EV プレイヤーロケーションノードにつなぎます。キーピンを右クリックして、件数へ昇格します。名前をプレイヤーロケーションキーにします。インスタンス編集可能を有効にします。ゲットプレイヤーポーンノードを配置します。ゲットプレイヤーポーンノードより、ゲットアクターロケーションノードを配置します。ゲットアクターロケーションノード、
セットブラックボードバリューアズベクターノードのバリューピンにつなぎます。最後にフィニッシュエクスキュートノードをつなぎます。サクセスピンを有効にします。コンパイルして保存します。BTT ゲットランダムロケーションタスクの作成。ランダムな移動先を取得するタスクを作成します。メニューバーの新規タスク、BT タスクブループリントベースを選択します。名前を BTT ゲットランダムロケーションにします。関数、オーバーライドをクリックして、イベントレシーブエクスキュート AI ノードを配置します。セットブラックボードバリューアズベクターノードを配置します。イベントレシーブエクスキュート AI ノードにつなぎます。キーピンを右クリックして、変数へ昇格します。名前をランダムロケーションキーにします。インスタンス編集可能を有効にします。イベントレシーブエクスキュート AI ノードのコントロールドコーンピンより、ゲットアクターロケーションノードを配置します。ゲットアクターロケーションより、ゲットランダムリーチャブルポイントインラディウスノードを配置します。ラディウスピンを右クリックして、変数へ昇格します。インスタンス編集可能を有効にします。一旦、コンパイルします。デフォルト値を1000にします。ランダムロケーションピンをセットブラックボードバリューアズベクターノードのバリューピンにつなぎます。ランダム性を持たせます。ディレイノードを配置します。セットブラックボードバリューアズベクターノードにつなぎます。ランダムフロートインレンジノードを配置します。ミニマムを 0.1 にします。マックスを 5.0 にします。リターンバリューピンをデュレーションにつなぎます。フィニッシュエクスキュートノードをつなぎます。フィニッシュエクスキュートノードのサクセスピンをゲットランダムリーチャブルポイントラディウスノードのリターンバリューピンにつなぎます。コンパイルして保存します。177ビヘイビアツリーに行動を記述。ビヘイビアツリーに AI の行動を記述していきます。ルートノードよりセレクターノードを配置します。セレクターノードよりシークエンスノードを配置します。シークエンスノードの配下に BTT ゲットプレイヤーロケーションノードをつなぎます。シークエンスノードの配下に Move2 ノードをつなぎます。セレクターノードよりシークエンスノードを配置します。シークエンスノードの配下に BTT ゲットランダムロケーションノードをつなぎます。シークエンスノードの配下に Move2 ノードをつなぎます。BTT ゲットプレイヤーロケーションタスクノードを選択します。詳細パネル、デフォルト、プレイヤーロケーションキーでキープレイヤーロケーションを指定します。Move2 タスクノードを選択します。詳細パネル、ブラックボードキーでキープレイヤーロケーションを指定します。BTT ゲットランダムロケーションタスクノードを選択します。詳細パネル、デフォルト、ランダムロケーションキーでキーランダムロケーションを指定します。Move2 タスクノードを選択します。詳細パネル、ブラックボードキーでキーランダムロケーションを指定します。保存して閉じます。1-8プレイヤー判定用 BPI の作成と実装。プレイヤー判定で使うブループリントインターフェースを作成します。右クリック、ブループリントインターフェース。名前を BPI is プレイヤーにします。ファイルを開きます。関数、新規関数を BPIF is プレイヤーにします。アウトプットのプラスをクリックして変数を追加します。変数名 is プレイヤー、ブーリアン型にします。コンパイルして保存します。BPIF is プレイヤーを操作キャラクターに実装します。BT エネミースポーンキャラクターファイルを開きます。クラス設定、実装インターフェース、追加のプルダウンメニューより BPI is プレイヤーを追加します。インターフェースに作成した関数 BPIF is プレイヤーが追加されます。関数 BPIF is プレイヤーをダブルクリックして開きます。is プレイヤーコントロールドノードを配置します。リターンノードの is プレイヤーピンにつなぎます。コンパイルして保存します。BPI エネミーを開きます。ノードをすべて選択します。エネミーには不要なので削除します。カメラも不要なので削除します。コンパイルして保存します。BPI エネミーをレベルに配置します。起動してみましょう。
が機能しているようですね。2、ランダムスポーンエリア。エネミーをランダムな位置にスポーンするアクタを作成します。右クリック、ブループリントクラス、アクタ。名前を BT ランダムスポーンエリアにします。ファイルを開きます。コンポーネントパネルのプラス追加より、ボックスコリジョンを追加します。名前をコリジョンにします。詳細パネル、形状、ボックスエクステンドを 200.0、200.0、400.0 にします。線の太さを 20.0 にします。レンダリング、回電インゲームを無効にします。コンポーネントパネルでセルフを選択します。プラス追加より、アローコンポーネントを追加します。イベントグラフに移動します。カスタムイベント EV エネミースポーンを作成します。イベントビギンプレイノードに EV エネミースポーンをつなぎます。2の1、エネミースポーン。スポーンアクターフロムクラスノードを配置します。クラスに BPI エネミーをセットします。クラスを右クリックして、変数へ昇格します。名前をエネミーにします。リターンバリューを右クリックして、変数へ昇格します。名前を AI エネミーにします。型をアクタにします。2の2、エネミーのスポーン位置。ランダムな位置を取得します。スポーンアクターフロムクラスノードより、メイクトランスフォームノードを配置します。ゲットアクターロケーションノードを配置します。ゲットアクターロケーションノードより、ゲットランダムリーチャブルポイントインラディウスノードを配置します。ラディウスを 2000.0 にします。ランダムロケーションをロケーションにつなぎます。ゲットアクターローテーションノードを配置します。リターンバリューをローテーションにつなぎます。2の3、エネミー数の繰り返し処理。複数のエネミーを配置するようにします。フォーループノードを配置します。EV エネミースポーンノードにつなぎます。ラストインデックスを3にします。これで0から3なので、4単エネミーを配置できます。ラストインデックスを右クリックして、変数へ昇格します。名前をスポーンカウントにします。ループボディにスポーンアクターフロムクラスノードをつなぎます。2の4、エネミーの格納。配置したエネミーを記憶するために配列に格納します。変数を作成します。変数 A エネミーあり、配列のアクタ参照型を作成します。変数 A エネミーあり、ゲットノードを配置します。変数 A エネミーあり、ゲットノードより、配列のアドノードを配置します。変数 A エネミー、セットノードにつなぎます。変数 A エネミー、セットノードをアドノードの下のピンにつなぎます。一旦コンパイルして保存します。2の5、所属エリアの通知。スポーンしたエネミーが所属するエリアをエネミー自身が記憶するようにします。AI エネミーに実装する BPI を作成します。右クリック、ブループリント、ブループリントインターフェース。名前を BPI is AI エネミーにします。ファイルを開きます。AI エネミーに所属エリアを送る用の BPI 関数を作成します。新規関数を BPIF マイエリアにします。インプットに変数を追加します。変数マイエリア、アクタ参照型を作成します。コンパイルして保存します。BT ランダムスポーンエリアを開きます。変数 AI エネミー、ゲットノードを配置します。変数 AI エネミー、ゲットノードより、BPIF マイエリア、メッセージノードを配置します。アドノードにつなぎます。マイエリアにセルフをつなぎます。2の6、エリア内。プレイヤーがコリジョンに侵入した時の処理を作成します。コンポーネントパネルより、コリジョンを右クリック、イベントを追加、オンコンポーネントビギンオーバーラップを選択します。イベントグラフにオンコンポーネントビギンオーバーラップノードが配置されます。エリアに侵入したのが、プレイヤーかどうかを判定します。オンコンポーネントビギンオーバーラップノードのアザーアクターピンより、BPIF is プレイヤー、メッセージノードを配置します。is プレイヤーより、ブランチノードを配置します。変数を追加します。変数プレイヤー in マイエリア、ブーリアン型を作成します。変数プレイヤー in マイエリア、ブーリアン型は、プレイヤーがエリア内にいるのかどうかです。変数プレイヤー in マイエリア、セットノードを配置します。ブランチノードのトゥルーにつなぎます。プレイヤー in マイエリアを有効にします。一旦コンパイルして保存します。プレイヤーがエリア内にいることをエネミーに通知するようにします。
AI エネミーにエリア侵入状態を送るための BTI 関数を作成します。BTI is AI エネミーを開きます。プラス追加より新規関数を追加します。名前を BTIF プレイヤー in エリアにします。インプットに変数を追加します。変数プレイヤー in エリア、ブーリアンダタを作成します。コンパイルして保存します。プレイヤーがエリアに侵入したことをスポーンしたエネミーすべてに通知します。BT ランダムスポーンエリアを開きます。変数 A エネミーあり、ゲットノードを配置します。変数 A エネミーあり、ゲットノードより、方位1ループノードを配置します。変数プレイヤー in マイエリア、セットノードにつなぎます。アレイエレメントより、BTIF プレイヤー in エリア、メッセージノードを配置します。ループボディにつなぎます。プレイヤー in エリア P を、変数プレイヤー in エリア、セットノードにつなぎます。P の7、エリア内、プレイヤーがコリジョンから出た時の処理を作成します。コンポーネントパネルより、コリジョンを右クリック、イベントを追加、オンコンポーネントエンドオーバーラップを選択します。イベントグラフにオンコンポーネントエンドオーバーラップノードが配置されます。エリアから出たのが、プレイヤーかどうかを判定します。オンコンポーネントエンドオーバーラップノードのアザーアクターピンより、BTIF is プレイヤー、メッセージノードを配置します。is プレイヤーより、ブランチノードを配置します。変数プレイヤー in マイエリア、セットノードを配置します。ブランチノードのトゥルーにつなぎます。プレイヤー in マイエリアを無効にします。プレイヤーがエリア外にいることをスポーンしたエネミーすべてに通知します。変数 A エネミーあり、ゲットノードを配置します。変数 A エネミーあり、ゲットノードより、方位1ループノードを配置します。変数プレイヤー in マイエリア、セットノードにつなぎます。アレイエレメントより、BTIF プレイヤー in エリア、メッセージノードを配置します。ループボディピンにつなぎます。プレイヤー in エリア P を、変数プレイヤー in エリア、セットノードにつなぎます。コンパイルして保存します。P の8、エリア侵入判定用 BTI 関数の作成と実装。タスクのエリア侵入状態判定で使う BTI 関数を作成します。BTI is A エネミーを開きます。プラス追加より、新規関数を追加します。名前を BTIF is A エネミーにします。アウトプットに変数を追加します。変数プレイヤー in エリア、ブーリアンダタを作成します。コンパイルして保存します。AI エネミーに BTI is A エネミーを実装します。BTI エネミーを開きます。クラス設定、実装インターフェースのプルダウンより、BTI is A エネミーを追加します。インターフェースに BTI 関数が追加されます。インターフェース、BTIF マイエリアを右クリックして、イベントを実装します。イベントグラフにイベント BTIF マイエリアノードが配置されます。マイエリアを右クリックして、変数へ昇格します。インターフェース、BTIF プレイヤー in エリアを右クリックして、イベントを実装します。イベントグラフに、イベント BTIF プレイヤー in エリアノードが配置されます。プレイヤー in エリアを右クリックして、変数へ昇格します。インターフェース、BTIF is A エネミーをダブルクリックして開きます。変数プレイヤー in エリア、ゲットノードを配置します。変数プレイヤー in エリア、ゲットノードをリターンノードのプレイヤー in エリアにつなぎます。P の9、オートポセス AI の変更。コーンがスポーンされたとき、AI コントローラーを使えるようにします。詳細パネル、コーン、オートポセス AI を、プレスインはアルドアスポーンドにします。コンパイルして保存します。P の10、タスクにエリア侵入状態判定を追加。タスクにプレイヤーがエリア内にいるかどうかを判定する処理を追加します。DTT ゲットプレイヤーロケーションを開きます。カスタムイベント EV プレイヤーロケーションを切り離します。イベントレシーブエクスキュート AI ノードのコントロールドコーンピンより BTIF is A エネミー、メッセージノードを配置します。プレイヤー in エリアピンよりブランチノードを配置します。True にカスタムイベント EV プレイヤーロケーションをつなぎます。フィニッシュエクスキュートノードを配置します。サクセスは無効にします。フォールズにつなぎます。コンパイルして保存します。BT ランダ
ムスポーンエリアをレベルに2つ配置します。起動してみましょう。AI エネミーがランダムに配置されてますね。プレイヤーがコリジョンの中に入ると、AI エネミーがプレイヤーのところに集まってきましたね。他のエリアに所属している AI エネミーは集まってきてませんね。もう一つのエリアに移動します。所属している AI エネミーが集まってきましたね。3、デストロイ処理。AI エネミーがデストロイした時の処理を作成します。DPI エネミーを開きます。ビューポートに移動します。コンポーネントパネルのプラス追加より、スフィアコリジョンを追加します。名前をコリジョンにします。詳細パネル、形状、スフィアラディウスを 100.0 にして、AI エネミーを覆います。コンポーネントパネルより、コリジョンを右クリック、イベントを追加、オンコンポーネントビギンオーバーラップを選択します。イベントグラフに、オンコンポーネントビギンオーバーラップノードが配置されます。AI エネミーと接触したのが、プレイヤーかどうかを判定します。オンコンポーネントビギンオーバーラップノードのアザーアクターピンより、DPIF is プレイヤー、メッセージノードを配置します。is プレイヤーより、ブランチノードを配置します。エリア内でプレイヤーに接触した時のみデストロイするようにします。変数プレイヤー in my area、ゲットノードを配置します。変数プレイヤー in my area、ゲットノードより、ブランチノードを配置します。プレイヤー判定のブランチノードのトゥルーにつなぎます。カスタムイベント EV デストロイを作成します。エリア侵入判定のブランチノードのトゥルーにカスタムイベント EV デストロイをつなぎます。一旦コンパイルして保存します。3の1、エリア用 BPI と BPI 関数の作成。エネミーがデストロイしたときは、エリアが持っているスポーンしたエネミーの情報から、デストロイエネミーを削除する必要があるので、エリアがデストロイエネミーを認識するようにします。エリアが実装する BPI を作成します。右クリック、ブループリント、ブループリントインターフェース、名前を BPI is エリアにします。BPI is エリアを開きます。エリアがデストロイエネミーを認識する BPI 関数を作成します。新規関数を BPIF removing from array にします。インプットに変数を追加します。変数デストロイエネミー、アクタ参照型を作成します。コンパイルして保存します。3の2、アレイからの削除へ。デストロイしたことをエリアに通知します。DPI エネミーを開きます。変数 my エリア、ゲットノードを配置します。変数 my エリア、ゲットノードより、BPIF removing from array、メッセージノードを配置します。カスタムイベント EV デストロイにつなぎます。デストロイエネミーピンにセルフをつなぎます。ディレイノードを配置します。デュレーションを 0.2 にします。BPIF removing from array、メッセージノードにつなぎます。デストロイアクターノードを配置します。ディレイノードにつなぎます。コンパイルして保存します。3の3、スポーンエネミー情報からデストロイエネミーを削除。スポーンエネミー情報である変数 A エネミーアレイからデストロイしたエネミーを削除します。DT ランダムスポーンエリアを開きます。エリア用 BPI を実装します。クラス設定、実装インターフェースのプルダウンより BPI is エリアを追加します。インターフェースに BPI 関数が追加されます。BPIF removing from array を右クリックしてイベントを実装します。イベントグラフにイベント BPIF removing from array ノードが追加されます。アレイからエネミーを削除します。変数 A エネミーアリー、ゲットノードを配置します。変数 A エネミーアリー、ゲットノードよりremove アイテムノードを配置します。イベント BPIF removing from array ノードにつなぎます。デストロイエネミーピンを remove ノードにつなぎます。コンパイルして保存します。起動してみましょう。プレイヤーがエリア内で AI エネミーと接触すると AI エネミーが消えましたね。エリア内で接触すると AI エネミーは消えませんね。4、DT コンスタントスポーンエリア。
エネミーを指定位置にスポーンするアクトを作成します。BT ランダムスポーンエリアを複製します。名前を BT コンスタントスポーンエリアにします。ファイルを開きます。4-1、指定位置、ビューポートに移動します。コンポーネントパネルのプラス追加より、アローコンポーネントを追加します。名前をエネミー001にします。あと3つ追加します。詳細パネル、トランスフォームで1を好みの1にします。今回は 1Y をそれぞれ100、200、マイナス100、マイナス200にします。追加したアローコンポーネントをすべて選択します。通常のアローコンポーネントと区別するために色を変更します。詳細パネル、アローコンポーネント、アローカラーを緑色にします。コリジョンを選択します。詳細パネル、形状、シェイクカラーを R0、G180、B180 にします。4-2、スポーン1用関数の作成。関数のプラスより、スポーン1用の関数を作成します。名前をエネミートランスフォームにします。セレクトノードを配置します。ピンを追加より、ピンを4つにします。インデックスピンをインテジャーにします。インデックスをエントリーノードにドラッグします。ゲットワールドトランスフォームノードを配置します。アローコンポーネントは削除します。ゲットワールドトランスフォームノードをあと3つ配置します。セレクトノードのオプションにそれぞれをつなぎます。ゲットワールドトランスフォームノードのターゲットをエントリーノードにドラッグします。リターンノードを配置します。リターンノードをエントリーノードにつなぎます。セレクトノードのリターンバリューをリターンノードにドラッグします。エントリーノードを選択します。詳細パネル、グラフ、純粋を有効にします。インプットの変数の名前を変更します。インデックスはそのままで、エネミー001、エネミー002、エネミー003、エネミー004にします。イベントグラフに移動します。4-3、エネミーのスポーン位置、一定、スポーン1を修正します。メイクトランスフォームノード以外は削除します。関数エネミートランスフォームを配置します。リターンバリューを右クリックして、構造体ピンを分割します。それぞれのピンをメイクトランスフォームノードにつなぎます。インデックスをフォーループノードのインデックスにつなぎます。コンポーネントパネルより、エネミー001、エネミー002、エネミー003、エネミー004を配置します。それぞれを関数エネミートランスフォームのピンにつなぎます。コンパイルして保存します。BT コンスタントスポーンエリアをレベルに2つ配置します。起動してみましょう。AI エネミーが指定した位置でスポーンしましたね。プレイヤーがコリジョンの中に入ると、AI エネミーがプレイヤーに集まってきて消えましたね。他のエリアに所属している AI エネミーは集まってきてませんね。もう一つのエリアに移動します。所属している AI エネミーが集まってきて消えましたね。BT シンプルスポーンエリア。エリアに侵入したらエネミーがスポーンするアクタを作成します。BT コンスタントスポーンエリアを複製します。名前を BT シンプルスポーンエリアにします。ファイルを開きます。コリジョンを選択します。詳細パネル、形状、シェイクカラーを R180、G0、B180 にします。イベントビギンプレイノードの処理を削除します。その1、エネミースポーンの呼び出し。エリアに侵入したとき、スポーンするのは最初の侵入時の1回のみにします。変数を追加します。変数オールレディスポーンド、ブーリアンナタを作成します。変数オールレディスポーンド、ブーリアンナタは、すでにスポーンしているかどうかです。オンコンポーネントビギンオーバーラップノードに処理を追加します。プレイヤー判定の後ろを一旦切断します。変数オールレディスポーンド、ゲットノードを配置します。変数オールレディスポーンド、ゲットノードより、ブランチノードを配置します。プレイヤー判定のブランチノードのトゥルーにつなぎます。すでにスポーンしていればトゥルーに処理が流れます。切断した処理をつなぎます。まだスポーンしていなければフォールズに処理が流れます。カスタムイベント EV エネミースポーンを呼び出します。ブランチノードのフォールズにつなぎます。変数オールレディスポーンド、セットノードを配置します。有効にします。EV エネミースポーンノードにつなぎます。後ろは、エリア侵入状態、エリア内をつなぎます。
コンパイルして保存します。DT シンプルスポーンエリアをレベルに2つ配置します。起動してみましょう。エリアに侵入すると AI エネミーがスポーンしましたね。設定ファイル。エネミーに反応をつけると楽しいですね。ゲーム性がぐっと上がりますね。プレイヤーが特定の領域に侵入したかどうかをエネミーが判断するメリットは、プレイヤーの動機づけ、特定の領域に侵入することで敵の反応を引き起こし、プレイヤーに挑戦と興奮を提供します。戦略的プレイ。プレイヤーは敵の反応を考慮して戦略を練る必要があり、ゲームプレイがより戦略的かつスリリングになります。リアリティの向上。エネミーがプレイヤーの動きを認識し反応することで、ゲームの世界がより生き生きと感じられます。難易度の調整。エネミーがプレイヤーの侵入に対して行動を起こすことで、ゲームの難易度を動的に調整できます。リソース管理。侵入に対する敵の反応により、プレイヤーはアイテムや能力を適切に管理し、使用するタイミングを見極める必要があります。探索の促進。プレイヤーが特定の領域を避けたり、逆に挑戦を求めて侵入したりする動機づけになります。ゲームプレイの多様化。異なる領域で異なる敵の反応を引き起こすことで、プレイヤーの行動や選択肢が広がります。だそうです。はい、それでは、今回の動画はここで終わります。興味がある人は高評価とチャンネル登録お願いします。じゃあ、バイバイ。